SEC、米欧適量と株式トークン化について議論へ、12月4日予定。米証券取引委員会 SEC の投資家諮問委員会は12月4日、ブロックチェーン上で上場株式をどのように扱うかという長年の課題について議論する会合を開催します。このパネルディスカッションにはナスダック、ブラックロック、コインベースなどの主要な市場構造設計者が集まり、既存の規制枠組みの中で株式のトークン化をどのように実現するかを検討します。議論の背景にはナスダックが最近提出した正式な提案があります。同社はトークン化された株式を従来の株式と同じ注文版で取引可能にし、既存の国家市場システム、NMS 内で決済を行うべきだと主張しています。このモデルではトークン化は新しい資産クラスではなく決済技術として位置づけられます。バックエンドの台帳技術をブロックチェーンに置き換える一方で、投資家保護や市場監視のルールは従来の証券取引と同様に適用される構造です。よろしくね。